皆さんこんにちは、こんばんは。今回の動画も購入品紹介になります。ですね、そんなにないのでちゃっちゃっと紹介していきたいとは思っているんですけども、まあ、ダイソーとハックに寄ってきたので、まあ、せっかく買ってきたということでちょっと紹介しようかなと思って今撮影をしています。ちゃっちゃと行きたいと思います。まずダイソーです。って言ってもね、本当に大したもん買ってないし、まあ、こういうの買ったんだなっていう感じで見ていただけるとありがたいです。こちらなんですけど、バスルームハンガーっていうもので、まあ、これに、まあ、お湯をこう体にかける時のものとか、あと洗面器とか椅子とかをかけられるものらしいんですけど、これね、大丈夫なのかな、ちょっとわからないんですけども、これをちょっとね引っ掛けておきたいなと思ってちょっと実験に買ってきてみたんですけども、いろいろかかってるところ、洗剤とかいろいろかかってるところがあるんですけど、そこにね一緒にね、これもしまえたらもうちょっとバスルームって、まあ、お風呂場が綺麗になるかなと思って、ダメならダメで100円なんで、まあ失敗してもどうにかね、100円だからって諦めがつくと思って、とりあえずこれを買ってきました。そうね、泡ふわっていう泡ハンドソープを使ってる人はね、こういうのでまあ泡をね作って手を洗うと思うんですけど、今使ってるものがちょっとここのねとこがね、なんだろう、ちょっとね上がんなくなってきたっていうのかな、でこう押してもあんま泡が出なくなっちゃったんで、ちょっと新しいのに取り替えようと思ってこれを買ってきました。あ、これですね、また出ました、私ゴシゴシタオル、これすごく私やっぱこれが一番好きっていうことを再発見したので、今ね同じ、全く同じものを使っているんですけど、さすがに切れてきちゃって、で取り替えようと思ってまたこちらリピートしてきました。固めなんですけど、すぐね柔らかくなるし、そんなに硬いって言ってもそこまで硬くはないので、結構ね好きなんですよでどこのそのセリアとか、それこそダイソーのものでこういうものたくさんあるんですけど、私このぐらいが一番好きで、でこのシリーズも色がこれと青、ブルーしか確か固めはないんですけど、これ普通とか柔らかめももちろんあるんですけども、まあすぐにね柔らかくなってくるので固めでいいやって感じで買ってます。まあ本当は前から言ってるんですけど、こういうので洗わないで手で洗ったりとかタオルで洗うのはいいって、もちろんね肌を傷つけてしまうのでっていうのは分かってるんですけども、どうしてもねなんか洗いたくて私はこれを使ってます。このスプレーボトルなんですけど、実は今使ってる化粧水、アイハーブで買った空になったものをそのままね詰め替えて使ってたんですけど、最近ねなんかこことか横が割れてきちゃって、ここから水が漏るようになってしまいまして、それじゃあちょっと使えないということで、100均でね、これを見つけて、こちらにこれからは詰め替えてスプレーしようかなと思って、これを買ってきました。これね、初めて買ったんですけど、1杯でごぼう3分の1分の力っていう、これごぼうスープなんですけど、スープの素と熱湯でね、混ぜて作れるだけのタイプで、すごいなんか、ごぼうってね、まあ、ここにも書いてあるんですけど、食物繊維たっぷりで、で、ごぼうスープって飲んだことない気もするんですけど、絶対いいと思って、最初は味噌汁が飲みたいと思って、一人だとね、作るのがちょっと億劫な時があって、だったらね、なんか、味噌汁の素みたいなの売ってるじゃないですか。それを買おうと思って行ったんですけども、結局ね、なんかこっちに目が行っちゃって、味噌汁どこ行ったって感じなんですけど、まあ、とりあえずこれ3袋しか入ってないんで、また美味しかったらちょっと、また買うのもいいかなって思うんですけど、朝ね、ちょっと寒い時もまだあるので、起きたら飲みたいなと思って、ちょっと実験に買ってきてみました。で、これ糖質 5.5 しかないんで、で、エネルギーも28ってちょっとね、
そのカロリー的なものとか糖質とかもまだ少ないと思うので、まあ朝とかねいいと思ってちょっとこれを試したいと思います。本当に日常的、これパン粉です。あの豆腐ハンバーグをよく作るんですね。で、あのまあこれハンバーグ以外にもね、コロッケとかまあグラタンとかまあいろいろ使えますが、まあグラタンとかたまにも作ったりもしますし、まあとりあえず豆腐ハンバーグがよく好きで、まあよく豆腐ハンバーグ作るねって言われるぐらい作ってる気がするんですけども、パン粉がなくなったんで買ってきました。これだけの容量で100円なんでお得だなと思って、はい、こちらを買いました。こちらですね、あのこれもね初めて買うんですけども、韓国ふりかけってもので、私まあ韓国の食べ物も結構好きだったりするんですけど、いろんなものにも使えるし、豆腐に乗っけてもいいって書いてあるし、サラダとか納豆とかに入れたりして、まあ普通にご飯にかけて食べたりもできるんで試したくてこちら買ってきてみました。とりあえずご飯にかけて食べそうですけど、まあ納豆とかにかけたりするのいいし、まあ豆腐もよく食べますしね、私向きかなと思って買ってきました。最後になるんですけど、こちら2枚買ってきました。色違いで何に使うというと、あの観葉植物の受け皿代わりに使おうかなと思って、前のセット5個セットの紹介したものはですね、玄関に1個とリビングに1個と、あとあの寝室に2個置いてあるんですよ。それとあともう1個ね、バンブーが置いてあるんですけど、でバンブーの方はお皿を受け皿に使っていて、それはいいんですけど、で置いた2つ受け皿がなかったので、ちょっとこれで代用してみようと思って、そしたらお水をね入れ、あのちょっと入れすぎたっていうか、与えすぎてもここがねあるので、まあ安心かなと思いまして置いてみたいと思います。ダイソーの購入品は以上になります。ちょっとハックでシャンプーがあのないなと思って買ってきたんですけども、でシャンプー私前も話しましたけど2個置いてあるんで、1個はね開けたばっかっていう話をしたんですけど、もう1個ラックスの方がもうとうとうねなくなりかけたので、シャンプーが欲しいなと思って買ってきました。このシリーズになります。ビオリスボタニカルシャンプー、ダメージ補修の方買ってきました。あのもう一個ね種類があったんですけど、私はねもう髪の毛もね白髪染めとかしてますしね、ちょっとダメージ補修できる方を選びました。実は今すごい CM やってますが、私使ったことある気がするんで、これ出たての頃かな、一回ね使ったことが実はある気がするんですけど、髪の毛が良くなったとかそういうのはちょっとわからないんですけども、あのすごいサラサラになった気がしますね。あのオーガニック植物を使われてるんですよ。しかもハッシュも使ってるんで、まあ髪の毛にねまあそんな害を与えないのかなとか、あとね地肌に優しいって書いてあって、あと香りもねピーチ&アップルをブレンドしたもので、フルーティーフローラルの香り、なんかよくフルーティーフローラルっていろんなものに使われてる気がするんですけど、ほんとねこういう香りってね癒されますよね。泡立ちもなんか滑らかな感じだった気がするんですよ。もうすごい泡立ったシャンプーって多分いっぱいあるじゃないですか。そうじゃなくてなんかこうなんていうの、空気が入ったようなっていうか、それこそ泡トロの入浴剤みたいな、そういうきめ細やかな泡だった記憶があるんですけど、もしかしたら違うんですけど、まあそんな記憶で香りも良くて、特に髪の毛に合う、合わないとかなかったし、うん、これ398円だったんですね、1個。なので買ってきました。他のはね、ちょっと気になったのがあったんですよ。あのサボリーノからシャンプーリース出てるの知らなくて、あるんだって値段見たらシャンプーだけで1200円ぐらいしたんで、あちょっとそれは無理だなと思って諦めたんですけど、サボリーノってパックのイメージですけど、
実はね、いろいろ出てるんですよね。あ、シャンプーもあるんだと思ってちょっとびっくりしたんですけど、最後になるんですけど、お口レモンってやつですね。歯磨きができない時とか、口の中をすっきりしたい時、この一歩開けて口に20秒ほどゆすいでから吐き出してくださいということです。5本入ってるんですけど、で220円でした。持ち歩いて、例えばなんかランチして、なんか口の中ちょっとすっきりしたいなって時があると思うんですけど、そういう時にね、これを1本取り出してぐじゅぐじゅってやれば、まあ歯磨きの代わりみたいな感じでできるんでいいかなって。特にね、仕事とかはね、多分歯ブラシとかね、皆さん置いてあると思うし、そこでじゃなくて、外出、例えば休みの日に、まあ、歯磨きね、わざわざ外出してまで磨かないと思うんで、そういう時にちょっとトイレ行って、ああ、ちょっと口の中さっぱりしたいなと思ったら、これを取り出して、ぐじゅぐじゅするのもいいのかなと思いました。ちょっと試してみたくてね。はい、買ってきてみました。で、これ、新発売だと思うので、だ新発売とか限定とか結構弱いんで、見つけるとちょっと一度はね、まあ値段も見て、あ、これ使ってみようって思う人なので、まあそういうのもあってね、ちょっと試してみたいと思いました。そういったわけでですね、まあダイソーとハックでの購入品を今回は紹介しました。まあ思ったよりもダイソー買ってたなっていうのをまあ見て思ったんですけども、よかったらね、見てってください。はい、今回もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価お願いします。Twitter、Instagram、フォローお待ちしております。それでは次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。